どうもこんにちは、デジタルライトのデギシです。今回はまとめてビデオヘッドクリーナー紹介の第2弾ですね。前回はね、全部で6本紹介したんですけども、今回もね、また別の6本ですね、まとめて紹介していきたいと思います。じゃあまずはこちらですね、ティアックのビデオヘッドクリーナーですね。これを見てみたいと思います。こんな感じで案内入ってますね。最後にカラーバーがあるみたいですね。始まりましたね。ただいまよりクリーニングを始めます。まあ、基本的には細かな案内はなく、まあその秒数の間こういう感じで映像が流れるものですね。一応ね、4パターンあるみたいで、まあその4パターンの最後にカラーバーですね、入ってるみたいです。水着の女性っていうのがね、結構入ってる方多いですね。はい、今ねクリーニングが終わりましたと案内がありましたね。で最後ロゴが出てクリーニングはおしまいですね。で先ほども話したように4パターンあって、その4パターンの最後ですね、こういう感じでテレビカラー調整っていうのが出てきて、カラーバーですね、こんな感じで出てきますので、ここで調整することができるっていうものですね。はい、テープで言うとね、こういう感じのシールがここに貼ってあって、横はこんな感じですね。で回数で言うとね、250回使えるみたいですね。で当時売られていた価格で言うと税抜き3000円ですね。まあこれね、 VHS、SVHS、DVHS 用と、まあ、様々なシーンで使えるよっていうところが案内してあります。はい、じゃあ続いてこちらですね。今度はスコッチのビデオヘッドクリーナーですね。はい、いきなり始まりますね。キャラクター系のヘッドクリーナーで、これね、後ろの汚れを拭いていくパターンのやつですよね。まあ、キャラクター自体は多分オリジナルだと思うんですけども、この魔女のキャラクター、亀のキャラクターですね。やっぱり早く感じますよね、このパターンだと。ではまたお会いしましょう。はい、こういったテープですね。まあ、テープの中身で言うとちょっと書いてあるんだけど、こんな感じで日付をね、書ける部分があって、側面もこういった形ですね。ここの色がね、まあ、この白のタイプですね。で、使用回数で言うと、合計30回ですね。まあ、かなり使える回数としてはね、少ないですね。で、クリーニング時間が30秒ですね。で、一応5種類ね、映像は入ってるみたいです。ちょっとね、価格とかは記載がないですね。はい、じゃあ次はこちら、ビクターの絵の出るヘッドクリーナーですね。はい、始まりましたね。まあ、これも先ほど同様、オリジナルキャラのテープですね。今回はね、このなんか猫が歩いたところを、まあ、追ってモップで掃除していくっていう感じですね。まあ、時計の進む感じもあるので、まあ、時間も分かりやすいというものですね。はい、これで終了ですね。でこのテープに関してはね、結構見たことあるっていう方が多い内容ですね。でテープで言うとこういう感じで、もう全部スケルトンのタイプですね。横ドラベルとかもちょっとこうね、キラキラしてるものですね。まあ、違うのはここにね、回数をチェックするようなボックスはついてないですね。クリーニング時間で言うと30秒で、これも30回と、まあ少なめですね。じゃあ次こちら、パナソニックのビデオヘッドクリーナーですね。お、ペンギンのキャラクターなんですね。あ、今までと違うタイプで、ね、クリーニングするやつじゃなくて、こう風船割ってくってものですね。ちょっとゲームみたいな感覚ありますね。お、非常に早いですね。はい、こういった可愛らしい内容のものですね。まあ、もうね、このパッケージの内容まんまっていうもので、まあ、ペンギンのキャラで言うとね、当時ピングーとかも流行りましたもんね。で、テープはこういった感じ、まあ、通常の黒いボディに、まあ、チェックボックス付きのね、ラベルです。側面はこういった形のテープですね。で、先ほどちょっと早いって言いましたけども、クリーニング時間で言うと約15秒ですね。まあ、先ほどの30秒とかの半分ですね。で、回数で言うと200回クリーニングできるってものですね。パナソニックのやつも見た覚えあるっていう声が多いですね。じゃあ次はこちら、長岡のビデオヘッドクリーナーですね。これは一番最初に紹介したティアックと似たようなパターンで、クリーニングの後にテストパターンがいろいろ出てくるものですね。はい、そうするといきなり始まりますね。絵はこんな感じでシンプルでね、まあ、動かないんですけど、なんといってもこの BGM ですね。灯油屋さんのオルゴールをね、なんかすごい思い出して、なんかエモいというかちょっとね、おセンチな感じになってね、結構好きでね、やっぱふとした時に聴きたくなる BGM ですね。はい、こんな感じで、まあクリーニングは終了ですね。で、クリーニングだとこういった感じで、レベル調整用のね、パターンが出てきたりであるとか、まあ先ほどのメロディーが流れたバックでこのカラーバーが出てね、まあ調整できるところであるとか、またこういった感じで実際ね、なんかその状態異常があるとこういう風に映るよっていうね、パターンの例が出てきたりであるとか、結構長くね、収録されてるんですよ。でね、この肌色のチェックとかっていうね、ちょっと今だと危なそうな項目も入ってるんですね古いですね。
ヘアロビクスですか。完全に亀仙人の気持ちですね。まあ、さっきのねヘアロビが終わるとこんな感じで水着の女性のシーンなんですね。本当お前らこれしか頭にないなって感じがしちゃうんですけど、まあ、当時ねやっぱこういうシーン見るのもね限られたところしかなかったと思うんで、まあ、クリーニングしてその先にねこういうシーンがあるっていうところで需要があったんだろうなと思います。でテープはこんな感じですね、まあ、またここに日付を書く欄がありますね。で横のラベルもこういった感じです。でクリーニングの時間でいうと30秒で回数は50回までですね。で価格はねこちらに書いてあって当時1000円のものですね。じゃ最後はこちらですね、金色のガッシュベルのクリーニングテープですね。ちなみにこれはね非売品でちょっと特別なものになります。はい、始まりましたね。まあこれはねもうなんていうのかな、クリーニングテープに作られたとかじゃなくてただの予告編が流れるものですね。ちなみにこれね漫画だとガッシュなんですけど、まあその権利的な問題でテレビ放映の時はガッシュベルになってます。結構ね泣けるシーンなんかも多くてね、なんかたまに見たくなってね、この前も久々に読み返しちゃいましたよ。で最後そのまま取り出してねっていう案内も入ってます。で中のテープこんな感じで、もう全面にねシールが貼ってあって白いボディです。横もこんな感じ。ただねこれね普通のテープと違ってもう本当にねなんていうのかな、軽くてロックとかもなくてね、とにかくチャチい作りのものでうまくね再生できなかったりっていうところもあるので、本当にクリーニングできる用途っていうよりは単純に予告を見ながらできるクリーニングテープを適当に作ってみたみたいな感じの質ですね。クリーニングの時間は30秒ですね。で50回できますということで、中の内容でいうと4本ですね予告編が入ってますね、まあ、ここに非売品とこんな感じで書いてるものですね。はい、実際にね6本見ながら紹介していきました。で今もね引き続き絵の出るヘッドクリーナー自体はね集めてるんですけど、でこれから先多分ね出てくるやつとかで言うと、もう本当にねあんまり元々ね個数がなかったやつであるとか、そういうね珍しいものになってきて手に入れにくくなってきているものだと思うんですよね。なのでちょっとね今みたいなペースで集めるっていうところはなくなっちゃうんで、まあ多少ペースがどんどんこう落ちていくとしても、まあ引き続きねまたこうまとまった数で紹介できるようになってくれば、まあ、定期的にねやるのはやっていこうと思いますので、またね楽しみにしていただけると嬉しいです。なのでねもし不要なヘッドクリーナーとあればねお譲りいただけると嬉しいです。それでは最後までご視聴いただきありがとうございました。